長野です。今日はこれを作ります。すべてがとても透明です。今回のサイズはこうなっています。今回はガラスの効率が結構良くてですね、30センチキューブ用のガラス蓋から141mm のガラスを4枚切り出します。あとは20センチキューブ用から上と底のガラスを切り出します。今回はシリコン層を 1mm 設けるやり方でやります。合計4枚のガラスから7枚のガラスを切り出すので結構効率がいいです。ガラスを切ってマスキングして接着していきます。今回はですね、この新しい道具を使います。スペーサーとクランプなんですけど、スペーサーは自作でして、スペーサーで隙間を確保した状態を作って、それを外側からクランプで留めるという方式になっています。今回シリコンをですね、小分けのものに入れてみたんですけど、手間の割にいまいちでした。ここ隙間を調整してるんですけど、なんとお菓子の箱を切ったものを使っています。シリコンがはみ出ている部分があるので、カッターで削っていきます。ここからが今回重要なポイントですね。なんとタミヤのプラ棒を使います。タミヤ透明プラ材 3mm H 型 L 型を使います。こういうふうにですね、レーンを作ります。 L 型と H 型の間にガラスを通す感じになります。まずシリコンでアクリルが接着できるか心配だったんですけど、大丈夫でした。あと強度がどうかなと思ったんですけど、これも問題ありませんでした。 H 型を使っているのはそれしかなかったからで、特に H 型である必要はありません。真四角のアクリル棒でも大丈夫です。そっちの方がいいと思います。今回の方式だとレーンを4本もつけないといけないので、それはデメリットなんですが、なんとコの字のレーンを使う場合と違って、そのレーンの厚みがないので、全面ガラスを特別に削るということをやる必要がありません。あとは好きな素材を使えるのもメリットですね。ただ今後作っていく巨大なケージですね、ではこの方式は難しいかなと思います。強度の問題と扉が大きいので、扉を通すのも大変だからですね。アルミレーンを使う場合と違って、前面のガラスと扉のガラスの位置がちょっとずれるんですね。なので何かしらでストッパーをつけないと扉が一番下まで落ちていっちゃいます。今回はレーンで使った L 型棒を扉の一番下につけて、前のガラスと当たるようにして止めるようにしました。結構綺麗にできました。
扉もバッチリです。これで理想のケージまであと一歩というところなんですけど、前のストッパーが気になるのでそれを改良したら完成かなと思っています。次はこのケージを使って今入っているアカンサスエアへのためのレイアウトをやります。今日はこれぐらいにしておきます。バイバイ。